あなたは財布を落としたことがありますか？私は一度だけ財布を落としたことがあるのですが、その時は財布は無事に戻ってきました。あなたも財布を落とした時、財布は戻ってきましたか？おそらく多くの方が財布が戻ってきたと答えるでしょう。なぜなら、日本において財布が戻ってくる確率というのは、私たちが想像している以上に高いのです。その確率は 63% になり、世界的に見てもかなり高い確率なのです。では、どうぞ。今回は、日本で携帯電話をなくした？おそらく戻ってくるでしょう。と題されたアルジャジーラ英語版の記事からです。早速ですが、以下が要点になります。青字部分だけで十分かと思います。今年2月、マイッシリー・ジャデジャは、携帯電話を紛失したことを警察に届け出た。それは、阿蘇山の頂上近くにある岩場などの狭い隙間で見つかった。写真を撮っている時にうっかり落としてしまったのだ。20歳の学生であるジャデジャは、住まいのある京都に戻ってから2ヶ月後、500キロ離れた熊本県警察から手紙を受け取ったのだが、そこには、ハイカーが彼女の携帯電話を見つけたという旨が書かれていた。スクリーンは壊れていますが、問題ないですか？とも、数回電話でやり取りをした後、携帯は緩衝材に包まれて送られてきた。ジャデジャは、私のために誰かがこれだけの努力をしてくれた。そのことに心がとても温かくなりましたと回想している。日本では、携帯、財布、カメラ、そして鍵を落とした話が、ハッピーエンドに終わることが頻繁にあるのだ。発見者の誠実さも重要だが、落とし物が持ち主に届くようにするためには、報告や保管などの点で、国家的な努力も必要になってくる。作家で、ミシガン大学ロースクールの学部長であるマーク・ディ・ウエスト氏は、日本を落とし物をした人たちの天国と表現している。2016年、警視庁遺失物センターには、33億7000万円の現金が届けられ、そのうちの、実に、4分の3が、持ち主の手に戻っている。ウエスト氏は、日本の拾得物の管理が成功している理由として、日本は、法律がよく整備されており、拾得者は、放浪金をもらえる可能性がある。日本人はその点と、落とし物は、交番などに届ければ、いいことを知っている。という点を挙げている。日本人の両親や教師は、早いうちから、子供たちに、交番の役割を教える。日本の多くの子供は、落とし物を見つければ、交番に行くし、少なくとも、交番がどこにあるかを知っている。関西大学で、教鞭を取る元警察官の西岡氏はこう述べる。それが、たった1円か5円であっても、警官は真剣に対応し、落とし物を届けた子供に、ちゃんと届けて偉いぞと伝えます。子供たちの自尊心や達成感を養うためにそうするのです。日本の警察官の仕事は、ただ、犯罪者を厳しく取り締まることだけではない。地域に道徳にかなった行為を増やす努力もしているのだ。ウエスト氏によると、日本のようなシステムを取り入れるとなると、莫大な行政コストになるし、警察の業務を増やしてしまうことになる。世界最低レベルの殺人率の低さや犯罪率の低下を実現しているからこそ、日本は拾得物の管理にも心を配ることができるのだ。以上です。日本では、物を落としても多くの場合戻ってくる。実際に体験した外国人も多いようで、記事には共感の声が相次いでいました。海外の反応。アメージング。多分、アメリカなら100ある落とし物のうち、戻ってくるのは2つくらいだろうな、アメリカ。日本以外の国が、同じようなシステムを作ったとしても、まずうまくいかないだろうと思うね。フランス。日本の警察署には、遺失物センターまであるのか、エチオピア。そうだよ。約3年間に、本に住んでて感じたのは、日本人は世界で一番誠実な人たちだってこと。私の友達が渋谷で携帯をなくした時、
その子は心配してるようには見えなかった。そのうち戻ってくるから大丈夫って。実際20分もかからずに手元に戻ってきたよ。フィリピン。ザ・アメージング・ジャパン。あの国に行く日が待ちきれない。どうもありがとうございます、ナイジェリア。他の国が日本みたいになれないことが残念だ。オーストラリア。落とし物が戻ってくる可能性が高いなんて信じられない。インドネシア。母。3年前に iPhone を落としたけど見つからなかった。今でも日本のどこかで保管されてるのかしら。アメリカ。それでもバックパックとカメラは戻ってきたよね。私は傘がなくなったことが今でも悲しい。アメリカ。フィリピンでもちゃんと見つかるぞ。質屋でフィリピン。毎日400万人が利用する東京の駅で娘が携帯電話をなくしたの。でも届けられててちゃんと戻ってきた。私の経験上、基本日本人は世界一誠実な人たち。オーストラリア。俺も携帯電話を日本滞在中にどこかに置き忘れたんだけど、後になって送られてきた。あれはマジで嬉しかった。ベルギー。社会に信頼関係が高いレベルで存在する国ならではですな。アメリカ。俺の国だと何かを落としたら普通に新しいのを買いに行くね。戻ってくるなんてことは期待できないから。アラブ首長国連邦。日本のような社会がこの世界にあることを嬉しく思います。ナイジェリア。東京でクレジットカードをなくした時はその日のうちに俺が滞在するホテルに届けられてた。だから記事に同意せざるを得ない。南アフリカ。日本はそこまで多文化主義じゃないのがでかいんだろ。スウェーデン。日本は北欧諸国に次ぐ世界トップクラスの国だと思う。パキスタン。これは 100% 本当だよ。お金でさえ落としても心配はいらない。アフガニスタン、日本在住。友達は落としたパスポートも普通に戻ってきてた。オーストラリア。すごい国があったもんだ。国民も素晴らしい。彼らが考えてるのは自分たちのことだけじゃない。南アフリカ。もし人類が一般的な日本人くらい誠実だったらどんなにいいか。国籍不明。私は今正しい国に旅行に来てるみたい。アイルランド。ちょうど昨日 iPhone6 をベンチに置き忘れた。公共の場所なのにしばらくしてから取りに行ったらそのままの状態で置いてあって驚いた。日本在住。誠実さは日本では美徳になってますからね。アメリカ。日本の場合財布とかパスポートでも同じだよ。落としても誰かが届けてくれてるケースが多い。カナダ。日本人はとにかく誠実。自由とやらを愛する欧米諸国とかイスラム諸国とか、何かを落としたらもう絶対に戻ってこない国にも誠実さに重きを置く伝統があればよかったのに。パキスタン。日本人は人類が目指すべき姿だよな。落とし物が高確率で帰ってくるとか意味がわからん。国籍不明。友達が靴をホテルに置き忘れた時も戻ってきたし、携帯電話をトイレに置き忘れた時は数時間後に戻ったのにもかかわらず盗まれてなかった。オーストラリア。日本はただただ驚異的な国。あの国に入れるってどれだけ素晴らしいことなんだろう。そんなことばかり考えてしまう。東京なんて一つの都市に膨大な数の人が住んでるのに、それでも秩序が保たれてるんだからすごいよ。ガーナ。広島のショッピングモールで携帯をなくした。で、戻ってくるまでの所要時間はたった10分。インド。誠実で合理的。それが日本人の特徴だからね。イギリス。日本は世界に何かを教えてばかりいて飽きないのかね。ちなみに、俺たち生徒側は全然飽きてないぞ。プエルトリコ。滞在先のホテルがわかる情報が落とし物と一緒にあれば、落とし物の方が自分より先にホテルに帰ってるよ。
私の友達が日本で実際に経験したから。どうもありがとうございます。ジャパン、あなたは人類にいい影響を与えてくれる存在です。フィリピン、文化の違いかもしれませんが、ヨーロッパなどでは落ちている財布を拾ったとしても神様からのプレゼントだと思い持ち帰ってしまうらしいのです。確かに財布を拾えば自分のものにしたくなる気持ちもわかりますが、自分が財布を落としてしまったことを考えていただきたいですし、持ち主が困っていることを想像していただきたいです。また世界各都市で意図的に財布を落とし、どれだけの財布が戻ってくるのかということを調査したところ、半分以上の都市が回収率 50% を下回ったということです。これらのことを考えても日本がどれだけ素晴らしい国であるかわかりますし、日本人の人の良さがよくわかります。しかし財布というのは気をつけていても落としてしまうものです。可能性があると感じる人はチェーンをするなりの予防も必要かと思います。